お米が大好きです。食べ物が美味しい、空気が美味しい、自然が超楽しい、若者が元気、南部町がいいね、鳥取。鳥取県西部の山あいの町南部町、広大な水田や丘の果樹園などで米、梨、柿、イチジクなど様々な農産物を栽培しています。平成27年には町全体が環境省の生物多様性保全上重要な里地里山に選定されました。こちらのお宅にはミニブタに鶏もいますよ。こんにちは。こんにちは。南部里山デザイン機構の岩崎さんですか？はい、よろしくお願いします。動物がたくさんいますね。はい、私があの生き物がすごく好きで、で特にあのこういった自然の中でいろんな動物がのびのびと飼えるので南部町はすごく気に入ってます。南部里山デザイン機構は里山をデザインするをコンセプトに、移住定住、職業紹介、ふるさと納税、特産品商品開発、里山デザイン大学の4つの事業を軸に活動する NPO 法人。まずは里山デザイン大学について聞いてみましょう。町内外の方皆さんにこの町を楽しんでいただくということで、さまざまな企画を準備しているんですね。この町内の梅を使って、その梅を皆さんで加工して梅干しを作ってみたり、天然の蜜ろうを使ってアロマキャンドルを作っていただくとか、そういったいろいろな取り組みをして喜んでいただいています。こういった里山の魅力やこの町での生活をより気軽に体験してもらうための活動拠点もできたそうです。平成29年4月にオープンした縁所米屋、こちらでは移住定住の取り組みとして南部町での暮らしを検討している方に最長14日間まで住んでいただけるお試し住宅と、イベントやワークショップなどに使っていただける無料フリースペースを備えています。こちらは、昭和20年代に作られた、この辺りではとても大きな米屋さんといってお米の製造する場所だったそうなんです。でその場所を、空き家になって10年経つということで、町の方で建物を借り上げて、でそこをイノベーションして NPO 法人、南部里山デザイン機構の方が委託運営管理をしているということになります。米屋の中庭がなんだか賑やかですね。この日は地元の若者と移住した人たちで流しそうめんをするんだそうです。楽しそうですね。僕が4月に南部町に移住してきたんですけど、そこで感じたのが同世代が全然いないと思って、でそれはちょっと寂しいなとすごい感じたんですね。それでやっぱりその同世代のつながりを作りたくて、こういう最高の場所もあるので、一度、面白いことやってみたらいいんじゃないかなと思って。気軽にこう声かけて呼んでくださるのはすごくなんか嬉しいですね。やっぱりこう何も知らないので教えてもらえる場にもなるし、知り合いが増えるので、楽しく参加したいなっていう気持ちで来ました。こちらはお隣にお住まいの浜本さん、今日はおにぎりの差し入れを持ってきたんだとか。やっぱり何かお手伝いすることがあったらしてあげたいと思って、若い子のばっかりだから抱いて、だから本当も隣ですからね、本当真ん前ですから。米屋が人の輪を広げているようですね。お、できたみたいですね。朝からみんなで作ったそうめん台にいよいよそうめんが流されました。そうめんをしたって感じがする。めっちゃ楽しいです。今後米屋をどのように活用していきたいですか？ここに移住の方々も一緒に集っていただくで、移住の方は新しい目でこちらの南部町を見ていただく、町民の方はまたその移住の方々と一緒に触れ合いながら改めてここの素晴らしさを再発見していただくといったような、そういった取り組みをしていきたいと思っています。縁所米屋の存在と南部里山デザイン機構の活動が
町の新たな活力を生み出しているんですね。南部町への移住定住に関する情報、ご相談は南部里山デザイン機構まで。